皆さんこんにちは。いつもご視聴くださいまして誠にありがとうございます。近年豪雨や台風、地震などにより鉄道路線が頻繁に被災しています。今回から2回に分けてこの天候による鉄道の被災についてお話したいと思います。まず1回目の今回は2016年平成28年から現在に至るまでの約5年間鉄道路線が被災した場所と復旧状況を振り返り、どこでどのような被害を被ったのかを確認したいと思います。そして次回の動画ではこの状況から考えられる未来、その対応などについて考察します。では過去5年間の被災で2週間以上にわたる長期間不通になった、またはそれに近いインパクトがあったもの、こういったものを順を追ってご紹介していきます。では平成28年2016年4月に熊本地震が発生しました。4月14日に前震、4月16日には本震が発生しています。熊本県鹿児島県を走る路線の多くが被災し、鹿児島本線、肥薩線、肥薩オレンジ鉄道などが運休しましたが、特に被害が大きかったのが九州新幹線、豊肥本線、南阿蘇鉄道の3つの路線です。九州新幹線では14日の前震により熊本総合車両所へ向かう800系6両編成の回送列車が脱線、この時点で不通となりました。他にも防音壁の落下、高架橋の亀裂など甚大な被害があり、復旧までには2週間を要し、4月27日に全線復旧しました。豊肥本線も全線にわたって不通となりました。その後、区間ごと徐々に開通していきましたが、被害が甚大であった阿蘇・肥後大津間は復旧まで4年の歳月を要し、昨年2020年8月8日全線復旧を果たしました。南阿蘇鉄道高森線も全線にわたって不通となり、7月31日に中松駅から高森駅までが部分開通しました。しかし立野駅から中松駅の被害は大きく、5年経った現在においても未だ不通となっています。この区間は2023年夏に復旧される見込みとの発表がされています。続いて8月に上陸した4つの台風です。まず8月17日台風7号が襟裳岬に上陸、21日台風11号が釧路付近に上陸、23日台風9号が関東から東北を縦断し日高地方に上陸、そして8月30日台風10号が大船渡市に上陸しました。これら4つの台風により JR 北海道の路線は甚大な被害を受けました。まず台風7、11、9号により関北本線、釧網本線で斜面崩壊、路盤流出、土砂流入などの被害がありましたが、これらの復旧作業中に次の台風10号が岩手県大船渡市付近に上陸。この台風による大雨で状況はさらに悪化しました。倒木、土砂流入、斜面崩壊、橋梁流出などにより JR 北海道のネットワークの大半が寸断されてしまうという甚大な被害を受けました。特に被害が大きかった箇所は関北本線、関庄線、根室本線、日高本線です。まず関北本線は路盤流出により不通となり、特急オホーツクが全便運休、札幌旭川と北見網走のルートが寸断されました。被災箇所となっていた上川から白滝の間が10月1日に開通することで全線復旧がようやく完了しました。関庄線と根室本線では橋梁3本が流出、他にも数多くの被災により札幌から釧路帯広へのネットワークが寸断、スーパートカチ、スーパー大空が全便運休となりました。この線区に関しては全線復旧には4ヶ月も要し、12月22日にやっと運行が再開されました。2015年の高波による被災ですでに不通となっていた日高本線の向川から様似の区間はこの台風で被害がさらに拡大しました。この台風でとどめを刺されてしまった格好で、今年4月1日の廃線への道筋がつけられてしまったと言っても過言ではないと思います。そして根室本線の東鹿越駅から新徳駅の間、正確には関庄線との合流点である上落合信号場ということになりますが、この区間は現在に至るまで不通となっています。先頃ようやく存廃協議が始まりましたが、路線復旧は非常に厳しい状況です。では平成29年2017年の災害を見てみましょう。まず平成29年7月九州北部豪雨についてお話しましょう。線状降水帯が発生し、7月の5日から6日にかけて
福岡県、佐賀県、大分県などで猛烈な雨が降り続けました。九大本線では花月川橋梁が流出し、浮羽駅から日田駅の間が長期運休となりました。これにより特急由布院の森はルートを変更し、小倉から大分経由で運行されました。この区間の復旧には1年を要し、翌年2018年7月14日にようやく全線運行を再開しました。日田彦山線でも甚大な被害があり、添田駅から夜明け駅の区間にて土砂流入、路盤崩壊、橋梁の損傷、駅舎倒壊など63箇所以上で被災しました。その被害規模の大きさから JR 九州は新しく路線を作るのに等しい作業との説明をし、自治体や国の支援を要望しました。しかしながら交渉がまとまらず、この区間は BRT での復旧が決定しています。その BRT は2023年度以内の完成の予定です。続いて平成29年台風18号が上陸しました。鹿児島に上陸した台風18号は九州南部で大雨を降らせ、日豊本線では土砂崩れ、冠水など多数の被害が発生しました。その影響で臼杵駅から佐伯駅の区間が不通となりました。この復旧には3ヶ月かかり、12月18日にようやく全線運行を再開しました。豊肥本線でも路盤流出、土砂流入などの被害が発生し、中半田駅から阿蘇駅の区間が不通となりました。こちらは約2週間後の10月2日に復旧を果たしています。続いて平成29年台風21号が静岡に上陸。この台風は西日本に大雨を降らせました。その影響で南海電鉄南海本線の小野里川橋梁では土台が損傷し、橋上の線路が変形。11月1日から無事だった上り線のみを利用しての単線運行を開始しましたが、全線復旧は1ヶ月後の11月23日、こちらでようやく平常運転を再開しています。同じく南海電鉄高野線では、同床流出により高野下駅から極楽坂駅の間が不通となりました。こちらは復旧に半年ほど要し、翌2018年3月31日に復旧しました。そして JR 西日本関西本線では、兜駅付近の線路に亀裂、崩落などの被害が発生し、加茂駅から亀山駅の区間が不通となりました。その後部分開通したものの、完全復旧は翌2018年1月9日にまでずれ込みました。では平成30年2018年の被害を見ていきましょう。まず平成30年豪雪、1月から2月にかけて日本海側では激しい豪雪に見舞われ、列車の運休が多発しました。その被災の中で1月11日から12日にかけ、新潟発長岡行きの普通列車が積雪の中約15時間立ち往生、乗客約430人が車内に閉じ込められるということがありました。続いて平成30年7月豪雨、6月28日から7月8日にかけ、西日本を中心に日本各地に被害をもたらしました。この豪雨では数多くの路線が被災しました。地方ごとに見ていきましょう。まず最大の被災地は中国地方で、このエリアの JR 西日本の路線は何らかの被害を被っています。皆さんのご記憶にもあると思いますが、山陽本線のダメージが特に甚大でした。豪雨発生時は岡山県から山口県に至るほとんどの線区で全面運休となります。その後部分的に開通していくものの、三原から解体地、柳井から徳山の両線区では土砂流入、土砂堆積、路盤流出、変電所水没など各所で被災しました。9月9日には八本松瀬野、柳井から下松が開通し、残すは三原から白市のみとなったところで、台風24号の影響で再び柳井から下松が不通になりました。9月30日、三原から白市が開通するものの、柳井から下松が不通になっており、この区間が10月13日に開通したことで、ようやく山陽本線は全線開通となりました。山陽地方の大動脈の長期間の不通により、貨物列車の運休が355本、また山陽新幹線による振り替え輸送など、その影響は甚大でした。また並行する呉線も土砂流入、土砂堆積、斜面崩壊が多数発生し、甚大な被害を受けました。こちらは全線復旧には5ヶ月要し、通常運行再開は12月15日でした。芸備線でも各所での土砂流入に加え、第一三笹川橋梁が流出し、長期運休を強いられ、全線開通したのは翌2019年10月23日のことでした。その他にも、紀新線が土砂流入で、神津から新見の間で不通、8月31日に全線復旧。伯備線、土砂流入、変電所水没が発生し不通に、8月1日全線復旧。福建線、
斜面の崩落などにより府中駅から塩町駅で不通、12月13日に復旧。岩徳線、路盤流出が発生し運休、9月22日に全線開通。因美線、土砂流入が発生、全線不通、8月31日に全線復旧。津山線、土砂流入により運休、8月5日に全線復旧。これら JR 西日本の路線以外にも中国地方では民営鉄道も被災しており、茨鉄道茨線が土砂流入により運休、全線運行再開は9月3日。錦川鉄道錦川清流線も土砂流入により運休、全線運行再開は8月27日でした。続いて四国では予算線の各所で土砂流入、斜面崩壊、冠水、ケーブル損傷などの被害が多数発生しました。こちらは全線復旧は9月13日でした。九州では JR 九州筑豊本線の通称春田線と呼ばれる区間が道床流出、築堤崩壊などが発生し運休、運行再開は翌2019年の3月9日でした。平成筑豊鉄道田川線も築堤崩壊で不通になり、10月27日に運行再開。中部地方でも被害が発生しており、長良川鉄道越美南線は土砂流入により運休、全線運行再開は8月1日。高山本線でも6月29日から局地的な豪雨で土砂崩れ、その後も土砂流入が各所で発生しました。7月8日には美濃太田から井の谷までの区間で不通、その後徐々に区間ごとに再開していくものの、11月21日に坂上から井の谷がやっと開通し、ここで全線開通となりました。続いて平成30年台風21号。この台風は9月4日徳島に上陸し、その後瀬戸内海を得て神戸に再上陸し、強風高潮により近畿地方で甚大な被害が発生しています。関西空港では強風に煽られたタンカーが空港連絡橋に衝突し、橋が大きく損傷。この影響で JR 西日本と南海電鉄の空港線は不通となりました。橋が復旧し運行が再開されたのは9月18日、約2週間後のことでした。この台風により、叡山電鉄鞍馬線も倒木などにより不通、全線復旧したのは10月27日でした。そして9月6日、北海道では胆振東部地震が発生。 JR 北海道各所で軌道変異、電柱傾斜、設備破損などが発生し、主要幹線でも1週間程度の運休を強いられています。運行再開まで最も時間がかかったのは吾妻川橋梁が被災した日高本線で、11月19日に運行再開となりました。では平成31年令和元年の災害を見ていきましょう。9月9日には令和元年房総半島台風が千葉に上陸。この台風は関東に上陸したものとしては観測史上最強クラスでした。関東地方の各鉄道会社は前日の8日から終電を早め、9日には計画運休を実施しました。台風通過後においては倒木や飛来物などの除去に時間がかかったため、スムーズに運行を再開することができない路線が多く、特に千葉県内の路線では運行開始が10日から13日にずれ込み、首都圏へのアクセスが大混乱しました。最も運行再開が遅かったのは久留里線の久留里駅から上総亀山駅までで、通常運行に戻ったのは10月11日でした。そして令和元年東日本台風が11月12日伊豆半島に上陸します。この台風により東日本各地の非常に多くの路線が被災しました。まずは JR 東日本の路線から見ていきましょう。被害総額で言えば最も大きかったのは北陸新幹線でしょう。千曲川決壊により信号電源装置が被災、長野車両センターが水没、これにより E7 系8編成、W7 系2編成の計10編成が浸水し、廃車となったことは皆さんのご記憶にもあるでしょう。この影響で長野駅から上越妙高駅の区間が10月29日まで運休、また車両不足のため臨時ダイヤでの運行を強いられ、通常運行に戻ったのは翌2020年3月13日でした。2階建ての新幹線 E4 系が間もなく引退しますが、この E7 系、W7 系の廃車がなければ、E4 系はこの春までに引退していたと思われます。続いて中央本線では、塩津駅から柳川駅の間で土砂流入、高尾駅から相模湖駅の間で土砂流入及び斜面崩壊が発生。10月18日に単線での部分復旧となり、10月28日に通常運行再開となりました。この影響で東京から甲府の間の主要ルートが寸断され、海事、あずさなどの特急列車が27日まで運休、大きな影響を及ぼしました。水郡線では土砂流入などの被害に加え、第6久慈川橋梁が落橋、
第2八代川橋梁が流出してしまうという甚大な被害を受けました。完全復旧には1年半の歳月を要し、今年3月27日に通常運行再開を果たしています。他にも八戸線では路盤流出などが多数発生、12月1日に全線運行再開。東北本線でも路盤流出、電化柱沈下などが多数発生、11月16日に全線運行再開。磐越東線、盛り土流出などにより全線不通、11月16日に全線運行再開。両毛線、長野川橋梁の橋台背面が流出し、11月11日に運転再開。吾妻線、長野原草津口から大前駅の間では土砂流入、電化柱倒壊により長期運休、運行再開は2020年2月21日。飯山線では土砂流入、路盤流出が発生、運行再開は10月26日。では続いて私鉄の被災状況です。東武鉄道では日光線と佐野線が被災。日光線では変電所浸水、バラスト流出や築堤崩壊が発生し、運行再開は10月24日。佐野線では増水による橋脚潜掘が発生。佐野線の全線運行再開は日光線と同じく10月24日でした。箱根登山鉄道でも各所で土砂流入が発生し、蛇骨橋梁が流出するという甚大な被害を受けました。運行再開は翌年にずれ込み、2020年7月23日でした。房総半島の小湊鉄道では、9月の房総半島台風でも被災し、復旧を果たしたところで再びこの台風で被災、全線運休を強いられました。全線復旧を果たしたのは翌2020年1月27日でした。長野県の上田電鉄別所線では、千曲川橋梁が落下するという大きな被害が発生しました。今年3月28日にようやく完全復旧を果たしています。信濃鉄道線では、鉄道路線上の道路橋が損傷したことによる長期運休を強いられました。こちらは全線運行再開は11月15日。阿武隈急行線では土砂流入や路盤流出が多数発生。全線が開通したのは昨年10月23日で、復旧まで1年以上の時間を要しています。同じく東北地方の三陸鉄道でも土砂流入、道床流出、線路冠水などが多数発生。こちらも全線運行には半年ほど要し、2020年3月20日に完全復旧しています。では令和2年2020年の災害を見てみましょう。まず令和2年7月豪雨。これは7月の上旬、九州で多数の線状降水帯が発生し、九州に甚大な被害を及ぼしたものです。その後、被害は中部、中国、東北地方へと拡大しています。では被災状況を九州から見ていきます。まず肥薩線です。これは別の動画でも解説しましたが、土砂流入、橋梁流出など甚大な被害を受け、八代から吉松の間が運休。特に八代から人吉の区間では無傷の区間はほとんどないと言っても過言ではなく、現在も復旧の見込みが立っていないことは皆さんご存知の通りです。九大本線では7月5日から7日にかけて各所で土砂流入や築堤崩壊が発生。第2野上川橋梁が流出しました。全線復旧を果たしたのは今年3月1日のことです。鹿児島本線でも7月5日から7月7日にかけて各所で土砂流入や築堤崩壊が発生しました。全線復旧まで1ヶ月ほど要し、通常運行再開は8月3日でした。その鹿児島本線と接続する肥薩オレンジ鉄道線でも60カ所以上で土砂流入や道床流出が発生し、長期運休を強いられました。全線開通は11月1日と4ヶ月以上要しました。肥薩線に接続する球磨川鉄道も、球磨川第4橋梁の流出、人吉駅に留置されていた車両の浸水をはじめ、甚大な被害を被りました。鉄道の復旧は決まっていますが、時期は未定です。続いて中国、四国地方です。福塩線、斜面崩落などにより府中駅から塩町駅で不通、8月13日に復旧。芸備線、斜面崩落などにより東条駅から下深川駅で不通、8月15日に復旧。予算線、内子線、土砂流入により内子から伊予大津の間が不通、7月20日に運行再開。関西地方では叡山電鉄、鞍馬線にて土砂流入、倒木、電柱の倒壊が発生。市原駅から鞍馬駅は現在も不通で、今月18日に運行再開予定です。中部地方では高山本線にて土砂流入などにより被災、全線開通は7月23日飯田線でも土砂流入により被災、全線復旧には2ヶ月以上要し、9月28日に運行再開されています。大井川鉄道では倒木や斜面崩壊が発生し、大井川本線全線で不通に。7月23日に復旧するも、26日には再び大雨で家山駅から仙豆駅が不通となり、
8月28日に全線開通しました。続いて台風14号、この台風は日本列島に上陸していませんが、10月11日に小湊鉄道では土砂流入で被災しました。養老渓谷駅から上総中野駅の区間が不通となり、この復旧には2ヶ月要し、12月16日に運行再開しました。小湊鉄道線は2年連続で被災しています。では令和3年2021年今年の災害状況を見てみましょう。まず令和3年豪雪、昨年12月から今年2月にかけて日本海側を中心に記録的な豪雪に見舞われました。この影響で北陸新幹線では輝きと白鷹が1月9日10日運休を強いられています。大雪による北陸新幹線運休は金沢延伸後初めての出来事であり、雪に強い新幹線の想定以上の積雪量だったことがうかがえます。また JR 東日本新潟支社管内の在来線が1月の7日、9日、10日、11日に全線運休となったのをはじめ、地方のローカル線や越後ときめき鉄道も長期運休を強いられるなど、想定外の積雪量に除雪が追いつかない状況が見て取れます。2月23日には函館本線、岩見沢駅から峰延駅の間で大雪のため列車が立ち往生し、翌朝まで乗客が車内に閉じ込められるということがありました。そして先日発生した令和3年8月豪雨、先日8月中旬の集中豪雨による被災は皆さんの記憶に新しいところでしょう。この豪雨により中国地方や九州の多くの路線で数日の運休が強いられました。さらに多くの路線で被災しています。まず九州では九大本線にて斜面崩壊、道床流出などが発生、第10くす川橋梁にて軌道変異が発生し、現在日田駅から豊後森駅の区間が不通となっております。復旧時期は未定です。佐世保線でも道床流出、踏切設備や信号設備の浸水など多くの箇所で被災しました。8月23日に全線復旧しましたが、この豪雨により北方駅に留置されていた783系が地上から 1.6 メートルの高さまで浸水しています。この車両の処遇、つまり廃車処分となるかどうかについてはまだ発表されていません。そして中国地方では山陽本線の小野田駅から浅駅の間で路盤流出、架線柱の倒壊、架線と信号ケーブルが断線しました。この影響で山陽本線の浅駅と古都駅の区間が不通となっています。また信号ケーブルの断線により小野田線と宇部線の通信と信号制御に影響を及ぼし、この2線も全線で不通となりました。現在小野田線と宇部線はすでに運行再開していますが、山陽本線は9月5日に運行再開とのことです。並行する呉線でもトンネル内の水の漏れにより三原駅から竹原駅の間が不通となっています。こちらも9月5日に運行再開予定です。中央本線でも各所で被災しました。 JR 東日本エリアの中央東線では諏訪湖近辺で冠水、岡谷から辰野駅および辰野駅から塩尻駅の間で土砂流入が発生、現在でも辰野駅から塩尻駅の間は不通となっており、9月7日に運行再開予定です。 JR 東海エリアの中央西線では土砂流入により多数箇所が被災、現在でも渚駅から上松駅の間が不通となっており、こちらは全線開通9月3日の予定です。同じく飯田線も同様に被災し、土砂流入により10日ほど不通になった区間、そして横川橋梁の損傷により稲新町駅から辰野駅の間が不通になっています。こちらの区間については運行再開のめどは現在立っておりません。そしてアルピコ交通上高地線も橋脚線屈による軌道変異が生じており、松本駅から新村駅の間が不通となっています。こちらも復旧時期は未定です。以上、ここ5年ほどの大きな鉄道路線の被災をまとめてみました。この動画を作成する際、最初は過去10年まで振り返ろうかと思ったんですが、あまりにも膨大な数になりますので過去5年間にまとめました。では次回の動画では、このように頻繁に発生する天候による路線の被災が及ぼす影響、鉄道会社が取ると思われる対処法、こういったことについて解説したいと思います。それでは今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。次の動画でお会いしましょう。さよなら。